はい、今日は2020年3月2日です。3月2日は皆さんもご存知かと思いますが、2年前目黒区で起きた虐待事件で犠牲になった船戸優愛ちゃんの命日です。去年はですね、僕もですね、多くの方々とね、一緒に現場まで行って追悼式を行いましたが、今年はですねコロナなどまあいろいろな事情があってですね、現場には行かず、ここ事務所から追悼の意を表したいと思います。あの事件はですね、もう絶対に風化させてはいけない事件として、僕はね毎年発信していきたいと思っています。優愛ちゃんは2年前一番愛されて守ってくれるはずの母親とその交際相手に虐殺されました。虐待され続けても自分の親を信じ続け、どんな仕打ちにも我慢し続けましたが、力尽きてしまいました。加害者はこの2人だけのように見えますが、実はそうではありません。子供っていうのは町、社会でね守っていかなければいけないんです。優愛ちゃんを救えなかった行政も、その行政社会を作っている僕ら大人全員に責任があると思ってます。特に行政、児童相談所、裁判所とか警察とか市役所とか、いろいろありますが、子どもの意思、気持ち、権利を未だに無視しています。優愛ちゃんはパパもママも嫌と、虐待されてね、パパもママも嫌だと、前のパパのところがいいと言っていたにもかかわらずですね、その優愛ちゃんの意思、気持ちというものを完全に無視されましたね。それによって、犠牲になってしまいました。優愛ちゃんが、前のパパがいいっていうことは、前のパパはおそらくすごく優しくてね、子供思いの守ってくれるお父さんだったんじゃないかなっていうことがわかると思います。そういったね、子供の意思、気持ち、権利でもあります。親と分離されない、引き離されない権利、自由に会える権利があります。そういった権利が無視されなければ、この優愛ちゃん幼い命というものは奪われることはなかったでしょう。それからこういったね、SOS が出ているということを、前のね、そのお父さん、実のお父さんにですね、離婚して別居してたわけですけども、前のお父さんのところに一つでもね、優愛ちゃんがそういうふうに言ってますという報告ができていれば、お父さん助けに行ってね、優愛ちゃん保護して死ぬことはなかったんじゃないかなと思います。この日本では子どもの意思、気持ち、人権が無視され続け、まるで大人の所有物のように扱われて、多くの子どもたちが傷つけられ犠牲になってます。優愛ちゃんはこのことを命を懸けて伝えたんだと思います。役所、児相、警察、裁判所、その他行政、その他大人たち、どうして子どもの意思、気持ち、権利、人権を無視するんでしょうか。無視されなければ傷つかず救われる子どもたちがたくさんいるんです。子どもが逃げる権利、行きたい場所に行く権利、会いたい人に会う権利、自分が選んだ人に養育される権利があるのに、なぜ誰も守ろうとしないんでしょうか。天国から優愛ちゃんが言ってます。ちゃんとみんなが守るようになるまで天国からずっと見てるよ。こうして2年経つ今でも、日本では子どもの人権を無視して守らないバカな大人たちがたくさんいるんです。いい加減にしろよ。情けない。子どもの権利が守れないやつはもう社会人、いや人として失格。そういう人間はもう大人やめて小学校からやり直せよって。もうこの国にいらないからね、そういう人たちは。本当に優愛ちゃん、本当にバカな大人ばっかりでごめんなさい。優愛ちゃんの方がよっぽど頭がいいと思います。優愛ちゃんの死を無駄にしないためにも、必ず僕たちが
子どもの権利を守る社会に変えていき、社会全体で子どもたちが守られるようにしていきます。そしてこれを見ている皆さんも同じ思いだと思います。みんな一緒に頑張りましょうね。日本の未来を担う子どもたちのために。